動画では、原付の維持費について紹介します。まず必要なのが、自賠責保険です。必ず入らなければいけないので、強制保険とも呼ばれます。125cc 以下は1年間7060円です。2年間では8950円です。3年間では10790円です。4年間では12600円です。5年間14380円となります。年数をまとめて払う方がお得ですね。次に必要なのが税金です。春頃、お住まいの地方自治体から納付書が送られてきます。原付1種は2000円、原付2種 90cc 以上から 125cc 以下は2400円になります。そして任意保険です。自動車に乗っている方は、車の任意保険にファミリーバイク特約として付けることができます。これは原付の強みですね。ただ、長年原付に乗る方や運転に自信のない方はバイク保険に入っている方が安心だと思います。最後に燃費についてですが、満タン法で計算しました。私の乗る Z50J はリッター 45.7km でした。お腹が減りましたので、ここでお昼をいただきます。ここのごぼう天うどんは最高です。ごちそうさまでした。よろしかったらチャンネル登録お願いします。また、高評価ボタンを押していただけると励みになります。それでは最後までご視聴ありがとうございました。